いびきがひどくなっちゃう原因って何ですか？実はお口の癖が原因かもしれません。特に口呼吸が癖になっていると舌の位置が下がって気道が狭くなり、いびきや睡眠時無呼吸の原因になるんです。口呼吸ってそんなに悪影響があるんですか？はい、お口がポカンと開いていると歯並びが乱れるだけでなく、免疫が落ちたり虫歯や歯周病にもなりやすくなります。大人になってからの睡眠の質の低下や疲れが取れない原因にもつながってしまうんです。大人でも改善できるんですか？もちろんです。くるみ歯科では呼吸や舌の使い方を丁寧に整える MFT トレーニングというものを取り入れています。いびきに悩む方はぜひお気軽にご相談ください。